いやその土日はここに来ればヤギとかポニー、はいはい、そうですね、畑行っちゃわない、うん、土日、そうですね、大丈夫だと思います。はい、まあ、タイミングだと思うんですけどね、畑に行っちゃった時もあるんですけど、はい、基本的には、はい、大丈夫だと思います。はい、はい、こんにちは。こんにちは。どうぞどうぞ。やってごらん。じゃあこのもう一回もう一回。そうそう、な感じ。そうそう。はい、どうぞ。オッケーオッケー。もう大丈夫でしょ。そうそう、そんな感じだよ。何が大丈夫でしょ。慎重にやった方が良さそうだね。まあ、それ長いからね、大丈夫だな。先っぽさんが食べてくれるかな。巻き込んで食べてくれるから。ちょっと短いけど。そうやってくれ、俺待ってる待ってるわ、こうやってさ、ほら全然上手に、そう上手にこうさ唇でさ巻き込むから、そうそうそう慎重派ね、うん、嘘言うからだよ、面白くないよ、今で転ばないほとんどない、ほとんどない、よっぽど疲れてるとかね、よっぽど安心するとかになるとね、よっぽどするけど、ほとんどね、多分怖い言い方したでしょ、今。嬉しい、嬉しいだな。ほうがいい。食べてるほど、ヤギが落ちちゃうと食べない。食べない。食べない。そう、不思議だけどね。そう、ポンプなんか出ちゃうと食べないんだよね。今が、今が綺麗。そう、今はね。関係ない。そう。休憩するときは片足でこう曲げるんで、ね、で、うとう、ね、話がずれてる、そうだよ、え、ヤギは何で、ヤギちゃんはね、こんなこれぐらいのさ感覚だと見ちゃうんだよね、
ねえ。